拝啓、天草雄也様。お前が大学へ通うために家を出てからもう2年が過ぎ、そろそろ3年目の秋を迎えようとしている。父さんが書く手紙もこれで何通目になるだろう。お前が家を出て東京の大学に通いたいと言った時、私とした約束のことを覚えているだろうか。うちは何代も続いた花札の流派の師範の家柄だ。当然お前にも天草家の長男としてうちの家督を継いでもらわねばならないし、お前の才能は父さん以上だとも思っている。写真家の道を進みたいというお前のわがままを聞いて、在学中に写真で何かの功績を残せたら好きな道を進むことを許すといった私の約束から早2年が過ぎた。以来お前からは何の連絡もないが、負けず嫌いなお前が自分から親に何か言ってくることはないだろう。ただ理想と現実の差は厳しい。父さんはお前の何もかも自分一人で背負い込む性格が心配だ。もし家督を継ぐ決心がついたら、卒業までと言わずに戻ってこい。次の天草家の名取の席はお前のために開けておく。父より、敬具。追伸、母さんがお前に渡してくれと言うのでお金を同封しておきます。今年のお正月には顔を見せに帰ってきてあげなさい。私が？そうですか。じゃあ私はこれで。え、モデル？私がですか？どうしてですか？私を選んだんです。ずっと見ていたんですか？いいですよ。モデルしてもらいたいんですよね。
かで勝負して勝てたらですけど。だって自分の欲しいものは自分の力で勝ち取らなくっちゃね。え、花札？ええ、知ってます、知ってますけど。いいですよ、じゃあ恋恋で勝負しましょう。だってその方が写真の一枚一枚に力が入るでしょ。楽しみは後に取っておいた方がいいでしょ。 What? Oh, recordings? So you can bust in? ほらほら、勝負しますよ。
よっしゃ。来い来い。はい、できました。今度は勝てそう。